今日ちょっと嬉しいことがあったんで祝杯をあげます。今日はステーキ丼を作りたいと思います。上州だから長野か、長野県の黒毛和牛ですね。それのもも肉だったっけな、ももじゃない、煮込み用の肉ですね。カレーなんかに使われるやつ。硬いんでちょっと薄くスライスしていきますね。この筋なんかも食べちゃいます。削り取るともう食べるとこなくなっちゃうんで、繊維がこう走ってたら繊維がこう切っていくんですね。繊維がこう走ってるのにこう切っちゃったら硬くなっちゃいますから、直角に切っていきます。油煮るしがあります。